ても大きな屋敷だね。評議会のお役人ってそんなに偉いの？評議会は皇帝を政治面で補佐する機関であり、貴族の有力者により構成されているです。いわば皇帝の代理人ってわけね。へえ、そうなんだ。どうやって入るの？裏口はどうです？残念、外壁に囲まれててあそこを通らに入れんのよね。こんなところで叫んだら見つかっちゃうよ、お嬢さん。失礼ですが、どちら様です？なーに、そっちのかっこいい兄ちゃんとちょっとした仲なのよな。いや、違うからほっとけ。なあやひどいじゃないの。お城の牢屋で仲良くしたじゃない、ユーリ・ローエル君よ。名乗った覚えはねえぞ。ユーリは有名人だからね。ん？そうだな、とりあえずレイブンで。とりあえずってどんだけふざけたやつなのよ。じゃあレイブンさん、達者で暮らせよ。釣れないこと言わないの。屋敷に入りたいんでしょ？ま、おっさんに任せときなって。止めないとまずいんじゃない？あんなんでも城抜け出すときは本当に助けてくれたんだよな。そうだったんです。だったら信用できるかも。だといいけどな。なんかこっち来るよ。そんなあいつバカにして。私は誰かに利用されるのが大嫌いなのよ。ああ、やっちゃったよ。どうすんの？どうするって、そりゃ行くに決まってんだろ。見張りもいなくなったし。ちょい待った、正面はさすがにやめとけ。裏に回って通用口でも探すぞ。よう、当たったね。無事で何よりだ。じゃあ待って、こら！ここからじゃ操作できないようになってる。なんか臭いね。血と、あとはなんだ、何かの腐った匂いだな。魔物を飼う趣味でもあんのかね。かもね。リブガロもいたし。今度は何？どうなってんのここ？行きましょう。誰かいるみたいです。ちょっとあんた、あのレイブンってのを私の前に連れてきなさいよ。あ？なんで俺に言うんだよ。だってあんた知り合いなんでしょ。だから別に知り合いじゃねえって。どうだか、だいたい会ったのが牢屋ってのがうさんくさすぎるのよ。その点は否定できないな。変わった方だとは思いますが、私には悪い人には見えませんでしたよ。いやけど、いい人でもないと思うよ。
本気出しちまったな。知らんねえな。本気出しちまったな。行こう。
まりました。決めたのも俺。あれ？大丈夫だよ。何があったか話せる？怖いおじさんに連れてこられて、パパとママが税金を払えないからって。ねえ、もしかしてこの子さっきの人たちの？なんてひどいこと。もしかしてこの人たちは、ここの魔物に？パパ、ママ、帰りたいよ。大丈夫、もう大丈夫だからね。お名前は？ポリー。ポリー、男だろ。メソメソすんな。すぐに父ちゃんと母ちゃんには会わせてやるから。うん。来やがったな。水みたい闇のビショブレッドゼロ。かゆたう闇のビショスプレッドゼロ。かゆたう闇のビショスプレッドゼロ。怖くなんてないやい。足震えてるぞって。嘘嘘だよ。勝利の歌。決まったな。余裕余裕。足元救われないでよ。たゆたう闇の微笑スプレッドゼロ。こうでしょう。なあ、もううざったすぎ。
だろう。たゆたう闇の武将スプレッドゼロシールドストンプ、とどろけ勝利の歌。決まったな。私を働かせる気？カユカウ闇の微笑スプレッドゼロ。カユカウ闇の微笑スプレッドゼロ。なあ、もううざったすぎ。ザクが出てきやがって。足元救われないでよ。かゆたう闇の微笑スプレッドゼロ。かゆたう闇の微笑スプレッドゼロ。俺もぼやぼやしてらんねえな。かゆたう闇の微笑スプレッドゼロ。リベンジなら受けて立つぜ。前進。もう邪魔。ちゃちゃっと終わらせようぜ。どうだどうだ。カユタウ闇の微笑スプレッドゼロ。カユタウ闇の微笑リベンジなら受けて立つぜ。いいんじゃないの。全身に力が…一丁やるか。総破陣カユタウ闇の微笑スプレッドゼロ。やったね。カユタウ闇の微笑スプレッドゼロ。なあ、もううざったすぎ。ちゃちゃっと終わらせようぜ。カユタウ闇の微笑スプレッドゼロ。
はて、これはどうしたことか。おいしい餌が増えていますね。あんたがラゴーさん、ずいぶんと胸くそ悪い趣味をお持ちじゃねえか。趣味？おお、地下室のことですか。これは私のような高雅なものにしか理解できない楽しみなのですよ。評議会の昇進な老人どもと来たら、退屈な駆け引きばかりで私を楽しませてくれませんからね。その退屈を平民で紛らわすのは私のような選ばれた人間の特権というものでしょう。まさか、ただそれだけの理由でこんなこと。さて、リブガロを連れ帰ってくるとしますか。これだけ獲物が増えたなら面白い見せ物になります。それまで生きてればですが。リブガロなら探しても無駄だぜ。俺らがやっちまったから。何ですって。聞こえなかったか。俺らが倒したって言ったんだよ。なんということを。飼ってるなら分かるように鈴でもつけとけばよかったんだ。まあいいでしょう。金さえ積めばすぐ手に入ります。ラゴー、それでもあなたは帝国に仕える人間ですか。あなたは まさか。何をするんですか。誰か、この者たちを捕らえなさい。早いとこ用事済ませねえと敵がゾロゾロ出てくんぞ。ちょっと待て。何よ、騎士団が踏み込むためのユージってやつが必要じゃないの。まだ早い、まずは証拠の確認だ。天候を操るブラスティアを探すんですね。